はい、アイムです。よろしくお願いいたします。それでは今回は銀河戦決勝トーナメントの顔ぶれが決まりましたので見ていきたいと思います。銀河戦の1回戦は必ず最終勝ち抜き者対最多連勝者で当たるようになっております。まず左上からですね、稲葉8段対増田6段、 A ブロック最終勝ち抜き者対 G ブロック最多連勝者の対決となっております。そこから続きまして、B ブロック最多連勝者大平6段対 F ブロック最終勝ち抜き者羽生九段、そして C ブロック最終勝ち抜き者高見前叡王対 H ブロック最多連勝者宮本五段、 D ブロック最多連勝者八代七段対 E ブロック最終勝ち抜き者豊島名人、そして B ブロック最終勝ち抜き者渡辺三冠対 C ブロック最多連勝者藤森五段、 F ブロック最多連勝者の佐々木五段対、D ブロック勝ち抜き者菅井七段、そして G ブロックはまだ決まっていないんですが、広瀬竜王か久保九段の勝った方が藤井聡太七段と対決ということになります。藤井聡太七段は E ブロック最多連勝者ですね。そして、今大会一番の注目、 A ブロック最多連勝者、プロ相手に7連勝して見事にこの決勝トーナメントに残った織田天ですね。折り玉は H ブロック最終勝ち抜き者の森内九段もしくは佐藤天彦九段との対決ということになります。永世名人か前名人かということで、いずれにしても名人経験者との戦いということになります。決勝トーナメントなので誰が来ても厳しいのは当たり前なんですが、それにしてもかなりきつい相手だなというところですね。もしそこに勝てると次は藤井聡太七段と当たれる可能性があるということで、それも期待していきたいなと思います。今の勢いであれば藤井聡太七段に一発入れてしまうようなことももしかしたらあるのかなというふうに、期待したいですね。で、織田天は現在プロ相手にいいとこ取りで7勝1敗という成績になっておりますので、ここからもしまず初戦で勝って1勝で、次で勝って2勝、そして決勝まで行くということがあれば、10勝1敗となりまして、その時点でプロ編入試験の受験資格を満たすということになります。もちろんこれ見ての通りかなり厳しい顔ぶれなので、ちょっと、現実ちょっと難しいかなという気はするんですが、その瞬間が見てみたいなと思います。アマチュア初の全棋士参加型棋戦での優勝っていうのもぜひ見せてもらいたいなと思っております。優勝予想なんですが、やっぱり左の山から見ると、羽生九段そして豊島名人が有力候補なのかなと思います。稲葉八段も非常にこう短時間の棋戦でも強いので、十分候補に入ってくるかなというところですね。あと八代七段も朝日杯で優勝経験があるので、爆発力は十分という感じがいたします。そして右の山を見ますと、やっぱり渡辺三冠が、早指しでも長い将棋でも安定感抜群ですので、筆頭候補かなというところで、あとは、佐々木五段、前期最多勝を獲得したように実力のあって、しかも早指しに強い若手棋士なので、佐々木五段も台風の目になるんじゃないかなと思っております。そしてなんといってもやっぱり藤井聡太七段ですね。朝日杯そしてアベマ TV トーナメントいずれも連覇しておりますので、本命と言っていいんじゃないかなと思います。そして、先ほども言いましたが、やっぱ織田天に、期待したいなというところですね。ということで皆さんの優勝予想もぜひお聞かせいただければ幸いでございます。ここまでご視聴いただきまして本当にありがとうございました。それでは失礼いたします。